センメルベイス・イグナーツとはどんな人？人類の恩人はなぜ迫害された？うがいや手洗いは学校でもラジオやテレビでも聞かない日はないほど常識です。新型コロナウイルスを含む感染症の予防においては、うがい、手洗いの励行こそが最大の効果を上げると考えられているくらいです。ところがこの常識は19世紀の後半には全く確立されてなく、医者でさえ手を消毒せずに手術をこなし、多くの患者が感染症で死んでいきました。ハンガリーの産科医センメルベイス・イグナーツは人類史上初めて目に見えない感染症の正体に気づき、手洗い消毒を徹底し、多くの妊婦を産褥熱から救った人物です。ところがセンメルベイスの発見は19世紀の人々に理解されず、異端として迫害され、センメルベイス自身も非業の最後を迎えてしまうのです。人類の恩人はどうして受け入れられず非業の最後を迎えたのでしょうか。1818年7月1日センメルベイス誕生。センメルベイス・イグナーツは1818年7月1日にブダ近郊のタバーンで父ヨージェフ・センメルベイスと母ミュラー・テレーズとの間に10人兄弟の5番目として誕生しました。父のヨージェフはドイツ人で、スパイスと一般消費財の卸売りをする商売を開始して成功していて、その甲斐あってセンメルベイスは1837年にウィーン大学に入学し、法学を学び始めますが、翌年には医学に転向しました。1844年に26歳で博士号を取得したセンメルベイスですが、内科の職に就けなかったので産科を専門にすることにします。こうしてセンメルベイスは医学の世界へと踏み込んでいくことになるのです。1844年7月1日ウィーン産科医院研修医助手となる。センメルベイスの就職先はウィーン産科病院でした。当時の欧州では被着地が殺害されるという子殺し問題に対処すべく、産科病院を急速に導入していて、恵まれない環境の女性でも無料で産科医療が受けられました。ただ当時設立されたばかりの産科病院なので、医師も助産師も経験が浅く、妊婦は半ば実験台になることも込みでの診療でもあったのです。1846年7月1日センメルベイスはウィーン総合病院第一産院のヨハン・クライン教授の助手となります。当時のセンメルベイスの仕事は、教授の回診準備のために毎朝患者の検査を行い、難産の指揮を取り、学生に教えるばかりでなく記録を取る係もしていました。2つの産科の驚異的な死亡率の差、記録を取りながらセンメルベイスは奇妙な事実に気がつきます。それはウィーン総合病院にあった第一産科と第二産科の中で、第一産科では産婦の 10% が産褥熱などにより死亡しているにもかかわらず、第二産科での死亡率は 4% と半分以下だったのです。そればかりか病院に行かずに自宅で子供を出産した産婦の産褥熱による死亡は第二産科の 4% よりもさらに低いという衝撃のデータさえありました。この事実は妊婦の間でもすでに広まっていて、頼むから第二産科で分娩させてほしいと医者の足にすがりついて懇願する妊婦までいたそうです。センメルベイスは困惑します。命を守るための設備が整っている産科病院で分娩を受けているのに、どうして産婦は家で分娩した方が死亡率が低いのだ。病院の雰囲気が産婦の心に影響を与えているのか、それとも男の医師に分娩の様子を見られることに対する精神的抵抗が体力を弱めるのか。実はセンメルベイスは死亡率 10% の悪名高い第一産科のスタッフであり、どんなに頑張っても下がらない第一産科の死亡率に苦悩し、無力感さえ感じていました。そこでセンメルベイスは第一、第二産科の何が違うのか、仮説を立てて科学的に検証していきます。しかし検証で分かったのは、第一産科は医学生のための委員であるのに対し、第二産科は1841年に選ばれた助産師だけが勤務しているということだけでした。手についた微粒子が産褥熱を引き起こすことを発見。センメルベイスの苦悩に大きなヒントが与えられたのは1847年のことでした。この年、友人の産科医ヤコブ・コレチカが産褥熱で死亡した患者の遺体の検体解剖を学生たちに指導していた時に、誤ってメスで指を傷つけてしまい、その後ヤコブ自身が産褥熱によく似た症状を発症して死去してしまったのです。
センメルペイスはヤコブの死は三尺熱で死んだ患者から媒介された微粒子にヤコブが感染して引き起こされたのではないかという仮説を立てました。そして第一参加が死亡解剖の授業の後に産婦検診をするのに対し、第二参加では死亡解剖の授業がないことに思い当たります。つまり第一参加で産婦の三尺熱による死亡率が高いのは、第一参加の医師と研修生が午前中に死体解剖の授業をした時に、その手に三尺熱を引き起こす微粒子をつけたまま手も洗わずに産婦の体に触るためであると結論付けたのでした。ここでセンメルペイスが言う微粒子とは、現在では細菌と呼ばれているものですが、当時発酵に関係するものとして細菌そのものは発見されていたものの、それが病気を引き起こすという研究には至っていませんでした。細菌が感染症を引き起こすことが証明されたのは1847年から12年後の1859年、フランスの生化学者ルイ・パストゥールによる研究結果によってだったのです。手指の消毒により死亡率 0% を成し遂げる。センメルペイスは自身の仮説の正しさを証明すべく、解剖室の仕事と妊婦検診の合間に次亜塩素酸カルシウムを使い手を洗浄する消毒法を提示します。どうしてセンメルペイスが次亜塩素酸カルシウムを選んだのかというと、三尺熱遺体を取り扱った後の解剖台の匂いを消すのに塩素消毒が最も効果的であったためで、次亜塩素酸カルシウムには死体の有毒で汚染された粒子を消す働きがあるのではないかと考えたためでした。センメルペイスの試みは産婦を苦しめた三尺熱から女性を救う福音でした。1847年4月の時点で 18.3% だった第一参加の死亡率は、センメルペイスの手洗い消毒が導入された後の6月には 2.2%、 7月には 1.2%、 8月には 1.9% と劇的な死亡率の低下をもたらしたのです。さらに解剖の場にも指導が入ったことで、翌年には2回も月間死亡率 0% を達成する快挙を成し遂げました。人類の恩人の悲惨な最後。センメルペイスの仮説は突き詰めると、清潔さこそが三尺熱を撲滅する唯一の鍵というもので、それは次亜塩素酸カルシウムによる消毒作業の結果起きた三尺熱死亡率の激減で証明されました。しかしセンメルペイスの新説は、四体液説が主流で、病気は血液、粘液、黄胆汁、黒胆汁、4種類の体液バランスが崩れることで起こされると信じられた当時の医学の世界では受け入れられる余地がありませんでした。当時の病気の主な治療法は瀉血で、血を抜くことで体液のバランスが取れるというものだったのです。それ以上に当時の医師の反感を買ったのは、医師の手が微粒子で汚染されて不潔であるというセンメルペイスの発言によるものでした。社会的にエリートの地位にある自分たちの手が微粒子とかいう病気の媒介をしているという物言いに、医師たちは感情的に反発したのです。また時代の制約で、センメルペイスは三尺熱を引き起こす微粒子が確かに存在するという科学的な証明はできないという致命的な弱点を抱えていました。センメルペイスの微粒子説を批判する医師たちには、微粒子がオカルトや魔術の類と変わらない中世への逆行に見えていたのです。反微粒子説の医師もまた、感情的な批判や無理解だけでなく、実証主義の見地からセンメルペイスを批判していました。センメルペイスも闘争心旺盛な人で、自分をバカにし批判し、こき下ろす医師や医学者に質問状を叩きつけて論争しましたが、病院の職を失い非難が殺到するに従い、精神のバランスを崩して気候が増え、1865年に無理やりに精神病院に入れられました。そして病院からの脱走を図って、数人の衛兵に発見されてひどく殴られ、さらに拘束衣を着せられて暗闇の独房に監禁されるなどし、右手の傷の壊疽が元で47歳で死去します。人類の恩人のあまりにも報われない最後でした。世界史ライター川嘘の独り言。もう少しセンメルペイスが長生きしていれば、彼が微粒子と名付けた存在が細菌と証明され、消毒という感染症に対する有効な手段を生み出した人類の恩人として世界中の称賛を浴びたでしょうに、運命は残酷でした。しかしセンメルペイスの業績は現在の医学にも受け継がれ、私たちは消毒という方法で恐ろしい感染症の恐怖から逃れられるようになりました。
この事実こそ、センメルベースが本当に願った研究の成果なのです。